はい、せせらぎ寄せでございます。12月の16日でございまして、とどろきでやります。昼間ですね、権太郎師匠、ジャクジャク、そして小道師匠、の3人のですね、色の違う会でございます。せせらぎ寄せ。夜は健康骨略、小円師さんというような面々の、フレッシュな感じがいたします。どうぞ皆さん、足を運んでください。お願いいたします。面白いこと、この上ないです。はい、待ってます。DVD も売ってます。